亡き妻と息子の分まで幸せにする。私は思わず、はぁ？と声を上げそうになった。一体どこの妻と息子を亡き者にしているというのだろう。聞き耳を立てていると、たかしはさらに耳を疑うような言葉を発した。すべてをなくした俺にはもう君しかいないんだ。俺と結婚してくれ。たかしが私たち親子を亡くしたことにしているなんて絶対に許せない。そんな嘘までついて若い女にプロポーズまでするなんて。もちろんこのまま黙っているわけにはいかない。私が勇気の方を見ると、勇気は目を合わせてうなずいた。そして私たちはすっと立ち上がり、たかしのもとへ向かった。どうも、死んだ全家族です。あの世からわざわざ戻ってきてやったよ、父さん。たかしは、急に私たち親子が現れたことに驚いたのか、大きく目を見開いた。そこから、私と勇気のたかしに対する仕返しが始まるのだった。私の名前は大山香織。結婚して24年になる。48歳の専業主婦だ。一人っ子で、両親とも高校教師の家庭で育った私。小さい頃は祖母が面倒を見てくれていたものの、祖母が他界した中学生の頃からは、一人で過ごす時間が多かった。うちの親は、父が野球部で、母がバレー部の顧問だったために、夏休みなどの長期休暇にも家にいないことが多かった。そんな中、周りの友達を見ると、母親が専業主婦やパートで、夕方には家にいる家庭が羨ましいと感じていた。だから私は、自分が結婚して子供を産んだら、仕事はせずに家庭に入りたいと思っていた。もともと引っ込み思案の私は、大学を卒業するまで恋人ができたこともない。そんな私を心配してなのか、大学を卒業して間もなく、母が同僚の若い男性教師を私に紹介してくれた。彼の名前は大山隆。すらりとしてかっこいい男性だった。母が言うには、社交的で生徒からも慕われているらしい。私みたいにおとなしくて地味なタイプにはもったいない人だ。しかし隆は先輩教師としての母を尊敬していることもあり、私とも本気で向き合ってくれた。そして出会って一年経った頃、私は隆と結婚した。私は自分が子供の頃に寂しい思いをしたから、結婚したら仕事をせずに家庭を守りたいと隆に伝えた。すると彼も自分の両親が共働きで同じような思いをしたから、私には家にいてほしいと言ってくれた。私と同じ価値観を持っている隆。彼とならきっと幸せな家庭を築いていけるだろう。そう思っていたのだが、社交的な性格のたかしは職場の同僚や教え子との付き合いを大事にしている。それはいいことなのだが、反面家庭のことはどうもないがしろにしがちだ。私との会話もほとんどなく、たまに声をかけてくれるとしたら何か用事を言いつけるときだけ。香織は家庭を守るために専業主婦になったから、何でも頼めて助かるよ。たかしはいつも私をおだてるようにそう言って、自分でできるようなことでもすべて私に任せた。しかし、そう言われると私も自分が必要とされていると、つい前向きに捉えてしまう。こういう場合、私は家政婦じゃないのよ、怒るところなのだろうが。さらに、たかしは結婚当初から
週末の夜には決まって家にいない。いつも同僚か社会人になった教え子と飲みに行ってしまうからだ。確かに教師は昔から飲んでうさばらしをする人が多いと両親から聞いてはいた。とはいえ、うちの両親は違っていた。母はお酒を飲まないし、父もそんな母に気を使って飲みに行くことはほとんどなかったのだ。だから、たかしの私生活を見ていると、本当に飲みに行くのが好きな教師っているもんだと改めて思った。とはいえ、生活費には支障がない程度だったため、最初のうちは何も言わないでいた。だが、子供が生まれてからも飲みに行く頻度が減らないたかしに、私はだんだん不満が募ってくる。ねえ、たかし、付き合いが大事なのもわかるけど、たまには断るわけにはいかないの？それまで我慢して何も言わなかった私も、つい我慢できずに聞いてしまった。すると、たかしは少し怪訝そうな表情を浮かべながら答えた。え？なんで今更そんなことを聞くんだよ。今までは何も言わなかったのに。いえ、教師は付き合いが多いとは両親から聞いていたんだけど、でも勇気のためにも家にいる時間も大事にしてほしいの。私は息子の勇気のためにそう言ったのだが、たかしは気に障ったのか、眉間にシワを寄せた。あのなあ、例えば香織の両親はどっちも教師だろ。だから困ったことがあっても相談できる相手がそばにいる。でも俺にはそれがないから、他の先生方と飲みにでも行くしかないんだよ。たかしはそんな感じで教師としての立場を主張してくる。そう言われると私は、自分が働いていないからたかしには何の力にもなれないんだと思い、寂しい気持ちになった。私のことはともかく、息子の勇気にとっては、週末ごとに父親が家にいなくなるのは寂しいものだ。だから、たかしには、ちゃんと勇気と向き合ってほしいと思っているだけなのに。たかしは、そんな私の気持ちを分かってくれようとしない。しかし、頭ではそう思っていても、私は何も言い返せなかった。自分でも、それが歯がゆいと思っていてもどうすることもできず、夫婦の間に少しずつ溝ができていくのだった。とは言うものの、今の生活の中でも寂しいことばかりではなかった。生徒に慕われているたかしのところには、すでに卒業して社会人となった教え子がよく遊びに来る。特に5、6年前からは、クラスのムードメーカーだったという教え子が2人、頻繁に来るようになった。彼らの名前は、川口くんと吉原くん。現在は大学を卒業して社会人となったが、今でも休みごとに我が家へ遊びに来てくれる。おかげで、たかしもここ何年かは、週末に飲みに行く回数も少なくなってきた。今年大学4年になった勇気も、この2人と年齢が近いこともあり、すっかり仲良くなったようだ。私も明るくて優しい性格の2人がうちに来てくれると、なんだか嬉しい気分になる。2人は来るたびにケーキを持ってきてくれるなど、私にも気を使ってくれる。今日も仕事休みにケーキを持って我が家へ来てくれた。ただ、今日は朝から、たかしが家にいなかったのだ。川口くん、吉原くん、ごめんなさいね。主人は夕べから出かけていて、まだ帰ってこないのよ。私がそう言いながら出迎えると、二人は少し気まずそうな顔で私を見ていた。たかしが不在のところに押しかけてきて、申し訳ないと思ったのかもしれない。ええ、こちらこそ。先生がいないところにお邪魔してすみません。でも、ゆうきくんいませんか？え？ゆうきですか？いますよ。
その声が聞こえたのか、自分の部屋にいた勇気が出てきた。というより、二人が来るのを待っていたかのように、出かける用意をしている。母さん、俺、ちょっと川口さんたちと出かけてくるから。勇気は少し思い詰めたような表情を浮かべたまま、二人と一緒に家を出た。二人もなんだか私に聞かれると困るような話がありそうな感じだ。まあ、この年齢の男の子だから、何か母親に言えない悩みでもあるのかもしれない。私は心に引っかかりながらも、黙って三人を見送った。そして、勇気の部屋の前を通りかかった時、スマホが鳴る音に気づいた。勇気ったら、スマホを忘れていくなんて珍しいわね。私は勇気の部屋に入り、スマホを手にしようとした。その時、ロックをかけていない勇気のスマホ画面に触れた私は、思わず息を呑んだ。それは川口くんからの LINE のトーク画面だった。画像が送られていたのだが、なんとそれはたかしが若い女性の肩を抱いてホテルに入るところだった。メッセージにはこう記されている。信じたくないんだけど、大山先生と一緒にいる女、どうもキャバ嬢みたいなんだ。さっきキャバクラから出てきたから、こっそり後をつけてみた。それに対して勇気は、母さんに知られたらショックだろうから黙っておきます、と返事をしている。それで二人は勇気を訪ねてきたのだろう。いや、あわよくば、たかしが帰っていたら、探りを入れたかったのかもしれない。とにかく私は、頭の中がパニックになった。まさか、たかしが浮気だなんて。私も本人に直接確認したいのは山々だったが、それは思いとどまった。夫婦の問題で、今就職活動中の勇気に迷惑をかけたくはない。だから、とりあえず今の LINE は見なかったことにしようと思った。しばらくして勇気が帰ってきたが、やはり思い詰めた表情をしていた。私も平静を装いながら勇気を出迎える。そこにたかしが帰ってきた。たかしは不思議そうな顔で私と勇気を見た。どうしたんだよ、二人でぼーっとして。なんだか気まずい空気が流れる。勇気も私にバレないように気を使っているのだろう。それからしばらく私と勇気は何事もなかったかのようにたかしに振る舞う日々が続いた。それから数ヶ月が経ち、もうすぐクリスマスという季節になった。勇気の就職が決まったお祝いも兼ねて、今年のイブは家族で過ごそうと思っていた。しかし、私はまだたかしが浮気をしていることが気になって、どうしても言い出せない。そう思っていると、たかしの方からこんなことを言ってきた。今月の24日は忘年会で遅くなるから、夕飯はいらないよ。確かに終業式が24日だから、その日に忘年会というのも納得できる。しかし、日にちが日にちだけに、もしかすると嘘をついているのかもしれない。だとしても、問い詰めるわけにもいかず、私はとりあえず、はい、とだけ返事をした。最近は、たかしとまともに会話をすることもなくなり、毎日息が詰まる思いだ。そんな私をいつも見ている勇気が気を利かせてくれた。母さん、実はさ、川口さんの親戚が働いているホテルのディナー券を2枚もらったんだ。24日なんだけど、母さん一緒に行こうよ。え？母さんでいいの？他には一緒に行く人はいないの？勇気からの誘いに、私はちょっと照れながらそう聞いてみたが、勇気もなんだか言い訳を考えているかのような顔をしながら答えた。いや、その日は、
川口さんや吉原さんは予定があるみたいで。それに学校の友達は彼女と過ごすって言うから。私はせっかく結城が寂しい思いをしている私を気遣ってくれるのだからと誘いに応じることにした。結城と外で食事をするなんて何年ぶりだろう。しかもかなり高級なホテルだというから、少し気合を入れておしゃれをしてみようかと思う。私はそんなウキウキした気分で当日を待っていたのだが、まさかその日、とんでもない不幸に見舞われるとは思いもよらなかった。そして24日の夜、結城と二人で私はディナーのためにホテルを訪れた。想像していた以上に高級なホテルで一瞬面食らいそうになった。私は緊張しながらもホテルの最上階にあるレストランに入り、店員に案内されながらテーブルに着いた。親子で来るというよりは、まるで恋人同士がプロポーズのために訪れる場所のようだ。周りを見てもやはり若いカップルが多い。特に窓際に座っているカップルはとても派手なメイクとファッションの女性と、女性と向かい側に座っている男性を見た私は思わず目を疑った。こちらに背中を向ける形で座っていたので最初は気づかなかったが、その男はたかしだった。たかしは見たこともないようなフォーマルスーツに身を包んでいる。おそらくこの日のために新調したか、貸し衣装かもしれない。私は固まったまま、その場を動けなかった。多分、結城はたかしがいることにまだ気づいていないと思うので、私は平静を装うようにした。しかし、席が近いために、たかしの声がはっきりと聞こえてきた。亡き妻と息子の分まで幸せにする。私は思わず、はぁ？と声を上げそうになった。一体どこの妻と息子を亡き者にしているというのだろう。聞き耳を立てていると、たかしはさらに耳を疑うような言葉を発した。すべてを亡くした俺には、もう君しかいないんだ。俺と結婚してくれ。こんな私でいいの？嬉しい。その席は都会の夜景が一望できる大きな窓のそば。そんなロマンチックな雰囲気に包まれながらプロポーズされたのでは、彼女はさぞかし感動したことだろう。私と向かい合わせに座っている結城も、さすがに父親の声だと気づいたのか、さっと振り向こうとした。結城、ちょっと待って。私は、結城が後ろにいる高志の顔を見ないよう、慌てて引き止めた。しかし、結城はすでに、見知らぬ女性にプロポーズをした男性が、自分の父親だと気づいたようだ。私と結城は、黙って聞き耳を立てていた。高志のプロポーズは、まだ続いている。君は最高だよ。妻と息子を亡くして、俺はもう生きる気力もなくしていたんだけど、君のおかげで未来が明るくなりそうだ。本当？そんなに私のことを必要としてくれているのね。そりゃそうだよ。君と出会えたんだから、むしろ亡くなった家族に感謝したいくらいだよ。たかしは甘い言葉をかけながら、ポケットからあるものを出す。どうやら婚約指輪のようだ。私の時よりも随分と高級そうな指輪に、彼女は目をキラキラとさせている。たかしが私たち親子を亡くしたことにしているなんて、絶対に許せない。そんな嘘までついて、あんな若い女にプロポーズまでするなんて。もちろん、このまま黙っているわけにはいかない。私が結城の方を見ると、結城は目を合わせてうなずいた。そして、私たちはすっと立ち上がり、たかしのもとへ向かった。どうも、
死んだ全家族です。あの世からわざわざ戻ってきてやったよ、父さん。たかしは、急に私たち親子が現れたことに驚いたのか、大きく目を見開いた。事情が飲み込めていない浮気相手は、キョトンとした表情をしている。誰このおばさん。それと、マザコンみたいな男も。たかしの知り合い？さあ、知らない人だよ。どうせ何かの嫌がらせだろうから、放っておけばいい。たかしは、そう言いながらごまかそうとしているが、額には汗がだらだらと流れている。私と勇気のことを、ただの嫌がらせだと思っている彼女は、きっとこちらを睨んできた。何よ、おばさん。私たちの幸せを妬んでいるからって、変な嫌がらせはやめてよね。嫌がらせじゃないわ。あなた、騙されているのよ。この人は大山隆史。私の夫なの。へえ、確かに名前は合ってるけど、だからって、あんたの夫っていう証拠でもあるの？変な言いがかりつけるなら警察呼ぶわよ。証拠なら、ここにあるよ。勇気はそう言って、持っていたバッグから封筒を取り出した。その中には、我が家の住民票が入っている。浮気相手のアユという女はそれを奪い取り、タカシに見せた。ちょっと、これどういうことなのよ。タカシは奥さんと子供を亡くしたって言ってたじゃないの。アユに詰められ、タカシは萎縮してしまい、何も言い返せないでいる。私はその時、不思議に思った。なぜ、勇気はそんなものを準備してあったのだろう。私が不思議そうな顔をしていると、勇気も私の疑問に気づいたようだ。そして、勇気は隆の方を見ていった。父さん、俺前から知ってたんだよ。この女と浮気してたこと。それで今日ここで、父さんがその女と会うって情報が入ってね。何のことだ？隆はこの後に及んで、まだとぼけようとしている。まったく往生際の悪い男だ。勇気はその言葉にふんと鼻で笑い飛ばした。もう言い逃れはできないよ、父さん。さっきのプロポーズのシーンもちゃんとスマホに動画で撮ってあるんだからな。何を言っているんだ。スマホなんて今手にしていないじゃないか。スマホならあちらの席にいる弁護士さんが持ってくれているよ。勇気がそう言って指さした方の席を見ると、50歳くらいの男性と吉原くんが座っていた。さらに、店の奥からは川口くんが出てきた。どうやら、みんなで隆の浮気現場を突き詰めようと、あらかじめ計画してあったようだ。勇気がそこまで仕組んでいてくれたことに、私は驚いた。そして、吉原くんと一緒にいた男性は、こちらに近づいてきて一礼した。どうも、私吉原の父です。大山先生には息子が、いつもお世話になっております。いや、吉原くんのお父様ですか。これは、ご無沙汰しております。ええ、私は先生とは初対面なんですよ。なんせ、息子の学校については、恥ずかしながら妻に任せっきりでしたもので。ところで今日は、ご家族でお食事でも。たかしは、吉原くん親子がこんな場所にいることを不思議に思っているようだ。すると、父親の隣にいる吉原くんが口を開いた。先生、実は俺が頼んだんだ。親父弁護士なんだけど、ちょっと調べてほしいことがあるって事情を話したら、先生のことをいろいろ調べてくれて。そしたら今日ここに先生が浮気相手と来るって聞いたから。吉原くんの父親が弁護士で、自分のことを調査されていたと聞き、たかしは驚いた表情を見せた。当然、やましいことがあるからこそ
驚いてしまったのだろう。私もまさか弁護士に頼んでまで調査していたとは思いもよらなかった。たかしは私の方を鋭い目つきで睨みつけている。香織、これは一体どういうつもりなんだ。知らないわよ、私も。父さん、母さんは何も関係ないよ。仕組んだのは全部俺たちなんだ。勇気から予想外の言葉を聞いたたかしはさらに大きく目を見開いたまま固まっている。私も勇気がなぜここまでするのか疑問に思った。すると勇気はあのたかしの浮気現場を川口くんから LINE で送られてきた時からの経緯について話してくれた。勇気は私にバレないよう川口くんや吉原くんにどうしていいのか相談していたようだ。しかし三人では解決策が見つからず、吉原くんが弁護士である父親に相談してくれたという。吉原くんの父親は仕事でもないのに息子の頼みを引き受けて高志の近辺を調査してくれていたそうだ。さらに今日浮気相手と会う約束をしたこの店は川口くんの親戚が働いている店。それで高志を張り込むために勇気にディナー券を提供してくれたのだという。本当は母さんを連れてこようか迷ったんだけど、もうはっきりさせたかったんだ。いつまでも父さんと母さんが上辺だけの夫婦でいるような気がして、俺そんなの我慢ができなかった。勇気はそれで私をここに誘ってくれたのか。私は勇気のことをまだまだ子供だと思っていた。それが親のことをそこまで考えてくれていたなんて、いつの間にかこんなにも大人になっていたとは本当に驚いた。私がそんな思いにふけていると突然吉原くんが高志の方を見て驚くべき発言をしてきた。大山先生、親父に調べてもらって分かったんだけど、そのあゆって女は一年の時に俺や川口と同じクラスだった山口美和だよ。え、彼女は水代あゆっていう名前だよ。名刺にもそう書いてあるし。それは店の源氏名だろ。先生覚えてないのか。一年の9月に中退した山口。そいつがその山口美和なんだよ。吉原くんにそう言われた高志は、あゆという女の顔をまじまじと見た。あゆ、お前あの山口なのか。な、何言ってんのよ。誰よ山口って。そんなの知らないわ。あゆは必死になって否定しているが、どう見ても焦っているようだ。そんなあゆを見て吉原くんがスマホの画像を見せながら言った。たまたま俺の友人が山口と同じ中学だったから卒業アルバムを見せてもらったよ。その中の山口美和の写真スマホで撮らせてもらってね。ほら、左目の下にある大きなほくろ、あんたと同じじゃないか。吉原くんはあゆの顔を指さしていった。あゆはとっさに目の下を手で覆ったが、もう遅い。諦めたのか、あゆは不敵な笑みを浮かべていった。バレたなら仕方ないわね。そうよ、私は高一の時に大山先生のクラスにいた山口美和。こんな担任のせいで学校にいられなくなったあの山口よ。あゆの豹変ぶりに周りは静まり返った。一体彼女は何を企んで高志に近づいたというのだろう。私がそれを気にしていると、先に高志がアユに問いただした。俺のせいで学校にいられなくなった。それはどういうことなんだ？あんたは覚えてないでしょうね。私なんて、どうせ先生から見たら影のような存在だったんだから。アユはそう言いながら、当時のことを話し出した。入学した頃の彼女は、クラスに馴染めず一人
孤立していたらしい。そして勉強にもついていけずに悩んでいたそうだ。それを担任であるたかしに相談しようとしたが、全く取り合ってくれなかったという。たかしは生徒に慕われるとはいえ、派手な生徒にちやほやされる傾向がある。だからその反面、目立たないおとなしそうな生徒をないがしろにしていた可能性は十分に考えられる。まるで家にいる私をないがしろにするかのように。私は浮気相手とはいえ、少しアユの辛い気持ちがわかるような気がした。話を聞いていた吉原くんの父親は、泣きながら高校時代の話をするアユの肩をポンと叩いた。君の辛い気持ちはわかった。でもなぜ今、正体を明かさずに大山先生とお付き合いをしようと思ったんだ。そう聞かれたアユは手で涙を拭いながら答えた。仕返ししたかったんです。先生を浮気させて、家庭を崩壊させてやろうって。偶然私の店に先生が客として来たから、私を指名するように仕向けたの。正体もバレてないし、キャバ嬢と浮気して奥さんにバレたら離婚させられるだろうって。アユに同情する気持ちはあるが、その手口はさすがにやりすぎではないかと思った。理由はどうであれ、浮気は浮気である。隣で聞いていたタカシは、さっきまで寄り添っていたアユを、急に怪訝な目で睨みつけた。お前、そんな理由で俺の気持ちをもてあそんだっていうのか。俺の気持ちどうしてくれるんだよ。タカシは、いかにも自分が被害者と言わんばかりに言い放った。私はそんなタカシの自分勝手な態度が許せず、もう黙っていられなかった。うるさいわね。何被害者ずらしてんのよ。浮気は浮気でしょ。私は前から知っていたのよ。いつもは何も言わない私が突然大声で怒鳴ると、周りは騒然とした。なんだよ、香織。いつものお前らしくない。我慢してたのよ、今まで。結婚した当初から、付き合いだなんだって、週末ごとにいなくなるし。その上浮気までして、もう絶対に許せない。私は、それまで溜め込んでいた思いを一気にぶちまけた。たかしにも少しは効き目があったかと思ったが、全く反省する様子がないようだ。それは、お前が何も喋らないから、家にいてもつまらなくて。それで、つい同僚の誘いに乗ったり、教え子から何か相談を受けたら、飲みに誘ったりして。教師なんだから仕方ないだろう。教師だからって、私の両親も高校教師だったけど、家庭も大事にしてくれたわよ。たかしが言っていることは、ただの言い訳じゃない。だから、夫婦共に教師だったらよかったけど、その、とにかく、お前みたいに話し相手にもならない妻なんかと一緒にいたら窮屈だったんだ。だから、父さん、もうやめろよ、みっともない。勇気の一撃で、たかしは一気に黙ってしまった。一連の騒動を見ていた吉原くんの父親は、たかしをなだめるように言ってくれた。大山先生、先生がいい教師だということは、息子、そして亡き妻から聞いておりました。ですが、やはり家族というものはかけがえのないものです。私は2年前に妻を亡くしましたが、先生にはこんな素晴らしい奥様がいらっしゃるではないですか。どうか今後は家族と向き合うことを大事になされては。いえ、その必要はありません。たかし、もう別れましょ。実は実家の両親にも相談してあったの。今ならいつでも帰ってきていいって言ってくれているわ。私はせっかく気を使っていただいたお言葉を遮るようで悪いと思ったが、今の気持ちをはっきりと断言した。たかしは焦ったような表情を浮かべている。え、そんな、
じゃあ俺はどうなるんだ。確かに俺も別れたいとは思っていたけど、再婚しようと思っていた相手に騙されていたんだぞ。何が騙されていたよ。自分だって妻子が亡くなったって嘘をついていたくせに。私たちが言い争っていると、吉原くんの父親が中に入ってくれた。これは裁判にかけた方が良さそうですね。ご主人の浮気が原因ということですので、奥様は慰謝料が請求できますよ。私も責任を持って慰謝料をお支払いします。さっきまで黙っていたアユも、自分が犯した罪の重さを感じたようで、そう言ってくれた。この場ではすっかり四面楚歌になってしまったタカシは、もうなすすべもない。そして裁判の末、離婚が成立した。もちろん私はタカシから慰謝料を請求できた。アユこと山口美和さんも慰謝料を払うと言ってくれていたのだが、それは遠慮することにした。夫と浮気をしたことは許せなかったが、本人も深く反省しているようだ。それに今回の一件で彼女が店をクビになったのは、タカシにも責任があるので、私は彼女に対して穏便に済ませることにしたのだ。タカシは自分だけが慰謝料を請求されるなんて不公平だと文句を言っている。何もかも悪いのはタカシだというのに、全く反省の色がない。何はともあれ、私は離婚が成立したのだから、それでもうタカシのことはどうでもいい。その後、吉原くん親子から聞いた話によると、タカシは教え子との浮気で離婚をしたことが学校中の噂になったようだ。保護者の間にもその噂はあっという間に広がったようで、学校に抗議の電話が殺到したらしい。それがきっかけとなり、タカシは生徒や保護者からの信用を失い、自主退職を余儀なくされた。他の勤務先を探そうにも、悪い噂というのは恐ろしいもので、地元の高校はほとんど受け入れてくれなかったそうだ。唯一、山奥の分校なら受け入れてくれるらしいが、これまで周りにちやほやされていたタカシは、人気のない場所は嫌だと断ったらしい。そしてなかなか再就職ができず、マンションの家賃も滞納していたために、大家さんから出ていくように言われたそうだ。行き場をなくしたタカシは、一人暮らしをする川口くんのところに転がり込もうとしたのだが、先生、もう頼むから今までの尊敬してた先生のイメージを壊さないでくださいよ。今の大山先生、めっちゃかっこ悪いっすよ。そう言われ、すぐに追い返されたのだとか。今はどこに行ってしまったのか見当もつかない。私は離婚後、とりあえず実家へ戻った。勇気は就職してすぐに一人暮らしを始め、今ではすっかり自立している。実家の両親は、勇気も一緒に暮らしたかったとちょっと寂しそうだ。だが私も近々実家を出ることとなる。実は元夫との離婚騒動以来、すっかり意気投合した吉原くんの父親と再婚することになったのだ。彼も弁護士で仕事は忙しいが、私との時間をとても大切にしてくれている。だからこれからは寂しい思いをすることもなさそうだ。勇気もすごく喜んでくれて、今では吉原くんのことを兄貴と呼ぶようになった。私はこれまで我慢するばかりの人生だったような気がする。しかし、ただ我慢するだけの自分からは、もう卒業しようと思う。ほとんど働いた経験がなかった私は、何かを始めようと思い、再婚した夫の事務所で事務員となった。最初のうちは慣れるまで大変だが、夫や他のスタッフの皆さんが親切に仕事を教えてくれる。公私ともに好きな人と一緒にいられて、私はとても幸せだ。
今ではなんだか生きることが楽しくなってきた。さあ、これからが私にとって新たな人生のスタートだ。